うわー、これべちょべちょだね。あ、そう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 。あそこに出とったんや。どこに？そこのとこに。落ちとったんや。嘘。本当。あらま。最悪だ。もう使い物なんだろう。これ開けてみないとわかんない。スープとかに入れるやつも全然いいかもしれない。ああ、どうせとってるから。うん。これでも3日に熊吉連れてどっか行くかって言ったらね。あ、じゃあその日に夕方家のあそこでなんかやろうか。ああ、そうここに貼るとか。だ。なんか茹でるもんもいる？茹でるもんはいらない。狭いね、これ1個だと。使ってもいいよ。ちょっと待って。下が汚いわ。帰るけ。ちょっとご飯減らす？上がいい。どうかな。これ3個だったっけ？3個だけ？それ 1.5 ある。 1.5 だな。これは4、3号か。いいよ。いっぱいいっぱいになってね。で、水入れなんだよ、まだ。うん。なんか少ない気がするね。ちょっと入れてから。どんくらい入れた？もう普通にご飯の量で。ピーマンの嘘でしょ。すごいね。聞いていい？うん。これも薪である。そこで焚き火である。うん。味付けしてます？いや、乗せてから焼きながらやるよ。あ、そうなの？あ、あれがいるな、トングが。いるね。つなぎ目をしたがいいけど。あんま強火でやると中に火が通らんけん。あ、そうか。買いについた。本当だね。うわー。あ、これ皮。皮か。
がいっぱいあってんの。えご飯がいっぱいあってんの。ね、結構山盛りになるでしょ。なるほど。下手そうだな。ちっちゃいのしもちだ。いただきまいす。ただきます。あ、すごい。こぼれるこぼれるこぼれる。食べていい？うん。キャンプ飯ってね、うん。美味しいけどうん。冷めるが外で寒くて、やっうん。ぱ油もんは冷めるとまずい。全然まずくないよ。大きいね。大きい。うん。コーヒー飲む。うん。さあ。なんかね、みたらし団子があるが、あの団子をね、豚バラで巻いてね、ベーコンで、ここで焼いたらいいのが絵があったよ。結構乗ってたよ。美味しいんだかと思って。ここにこう串をこうやって置いて。いいよ。これもらうわ。これはもらう。はい。これは？これでいい？それは何回な。充電器。うん。充電器や。こっちでもらうわ。これもこっち？
開けてみたいな。悩んどったからですよ。一般道、その先、国道2号線を通るルートです。実際の交通規制に従って走行してください。目的地は左側にあります。ここがいいか。ここだ。後ろです。左方向です。およそ2キロ先、浜田方面です。寒かった。本当、もう雷が落ちるみたいな。あ、本当。南の方がなんかあったかなと思って、おったらしたんで、実はねって言われて、